どうもこんにちは、坂東です。はい、今日はですね、 PC のオーバークロック、これなんですけれども、前回は PC の BIOS からね、設定をやっていきました。今回はですね、マザーボード付属のユーティリティ、具体的にはですね、ASRockのマザーボードを使ってるんですけれども、こちらにですね、 A チューニングという専用のアプリがありまして、こちらの方でオーバークロックをやっていきたいと思います。まあ最初ね、マザーボード使い始めた時に、A チューニング？何これ、こんないらんもんいらんわとかいうふうに思ったんですけれども、いやー誤解してましてですね、 PC のオーバークロックツールだとは、つゆ知らず、今回それを試していきたいと思います。もうセットアップの途中まで進んでおりまして、準備万端といったところです。今 A チューニングっていうアプリのパフォーマンスというモードですね、そちらに切り替えて、でパフォーマンスモードの中にあるロードオプティマイズド CPU オーバークロックセッティング、こちらがですね 4.8GHz、 そして GPU の方も 1400MHz で、アドバンストターボギア2、こちらをですね試していってみたいと思います。これでアプライ、受け入れるってやればいいのかな。 The changes of overclock profile you have made require you to restart your computer before they can take effect。 まあリスタートしたらこれで OK ですよということですね。はい、今こちらスタートっていうのも押したんですけど、それでいいのかな。 CPU スピード今34000.00ってなってますけども、ステータスチューニングってなってますね。オートアプライ when program starts、 こちらチェック入れましょうかね。そうしたらデスクリプション、 shift gears into performance mode、 please note that auto tuning is only supported by K シリーズ CPU、 K シリーズですね。 click toBegin automatic overclocking your system. Your system may restart during the process, included Pentium anniversary. まあ要するにリスタートしろということでしょう。今チューニング点点点ってなってるのが気がかりではあるんですけれども、これでまあいけるでしょう。あ、違うわ。今3900まで上がりましたね。ちょっともうちょっと様子見ますわ。おお、41000.00まで上がりましたね。これちょっとだるいですね。 4.8 つまり 4800.00 になるまで待たないといけないんですかね。ちょっとこの辺がよくわからないんですけれども、まあせっかく今ステータスチューニングって出てるんで、まあ待ちましょうかね。なんとですね、今ズボラこいて別の作業をしてたら4300で止まっちゃったんですよ。でもう一回スタートってやったら、もう一回やり直しで3400からですよ。これはこういう仕様なのかな。よくわからないですね。もう一回だけ待ってみますわ。さて、オートチューニングの CPU スピードが 4300.00 まで来ました。さてここからどうなりますかね。おっと、やっぱり4300で止まりますね。よくわからないんですけれども、まあダメ元でこの状態でリスタートしてみましょう。現在システムインフォ、どのような状態かというと、 CPU フリケンシーが 4200.00、 すでに 4.2GHz になってるんですかね。一応 PC のプロパティ見てみましょうか。PC のプロパティは相変わらず 4.0GHz ですね。他はこんなもんなんかな。 CPU-Z を動かしてみましょうか。CPU の今現在のスピードは 4.2GHz ぐらいをうろうろしていますね。ということはやっぱり A チューニングで限界を探ったところ 4.2GHz だったということですかね。いっぺんちょっとこれでレディウス動かしてみましょうか。 BPS で撮影をしております。 MP4 4K、 4K100Mbps プラステロップ3本 OK ですね。4本いってみましょう。ちょっと処理落ちしますね。やっぱりテロップ3本までですね。4本がきついということですね。やっぱり再起動してみましょう。いっぺんダメ元で。おっと、再起動したら CPU スピードが 4.693、 4.7GB までアップしましたよ。これで先ほどの動画再生テストしてみようと思います。はい、それでは行ってみます。再生1本、2本、3本、4本、5本、
5本いけてるんですけれども、あーあかんな、やっぱり、いけてないですね。4本どうですか。やっぱり、まあ、同様の結果ですね。動画1本とテロップが4本ですね。テロップは小さめ、大きいテロップ出したらまたちょっと状況が違ってきますんで、はい、こんな結果ですね。 4.7GHz のクロックですね。ファンの音は、まあ、やっぱうるさいですね。うん、はい、あまり変わり映えのしない内容となりましたけれども、 A チューニングからオーバークロックして、まあ、似たような結果が出たというところでした。では今日はこの辺で、バイバイ。